合わせはこちら。では2台のポテンシャルをチェック。 EG はノーマルのデータで見るとインテアールより30キロ軽い1040キロ。インテアール以上の走りが期待できそう。そして EF は中古価格に合わせて EG よりもローコストな流用チューニングにまとめた。ただし車重は EG よりさらに10キロ軽い1030キロ。舐めたらいかんぜよ。この2台の流用チューンが挑むのはもちろんインテアール。ただしそこら辺のインテじゃ面白くないってんで、ドリドリが最高のライトチューン仕様と評価したフェイズインテアールが持ち込まれた。大丈夫かな。まずは04勝負。同じエンジンだったら軽い方の勝ちと、こういうことでしょ。アキラ君さようなら。同じエンジン積んでるからってこれにかなうわけはないと思うんですけども、まあ、ちょっと勝負してやりましょう。あんだせこいて使ってるのミラーなんか倒してこれはついてない、そういう文明の力が気になってんだろお前。そんなお前おしゃべりしてるけどスタートだよ。ドリドリイージー絶妙なスタート。よーしよしよしよーし。あーこれは厳しい。いやーいけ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 。ドリドリイージーが逃げ切った。よっしゃー。こういうスピンさせないように出たんだけどな。機械のようなコンピューター制御のようなスタートだな俺は。おかしいな、インテアールが負けるはずないのにな。いやうまさだなやっぱりな、操るのは人間だってことだな。さあ今度は EF の番だ。またもスタートはドリドリ。よっしゃー。あれどうしたんですか。いや絶好調だよ。アキラフェイズも伸びる。タイムは3台中ベストをマーク。しょうがねえかな、やっぱり軽さよりも古さですか ね。古いよな。ちょっと古いですね。トラクションが伝わってかねえよな、うん、EG はもう全然いいですよね、スタートからトラクションから加速までは。そうちょっとの差でインテがリードしたけど、今度はサーキットで勝負だ。いいなぁ。04のスタートがいまいち決まらなかったフェイズの足はフロント20キロというサーキットスペシャル。まるで水を得た魚のよう。乗りやすい、安定してるしね。いやー楽しいわ。 FR いらなくなるこれ。なんと FF 嫌いのドリドリにそこまで言わせるなんて恐るべしフェイズセッティング。タイムは6秒5マーク。早い。さあシビックは04でコンマ6秒遅かった EF カラーアタックだ。これは大したもんだ。古い車だなんて馬鹿できないよこれ。このくらいちゃんと作ってあればね、とってもじゃないけどバカにできないよこれ。これは立派だな。このユーザーをバカにしてないよ、ちゃんと作ってるよこれ。 EF は予算に合ったタイム止まり。足を強化すればあと 2,3 秒はいける。続いて04コンマ1秒差の EG はどうか。これは立派。足がちゃんとついてきてるよ。インテアールやっつけちゃうんじゃない？これノーマルだったら簡単にやっつけちゃうよ。これコーナーだって悪くないもん。タイムは1秒差の7秒72。はい、というわけでこの3台のこの流用チューン、はい、まあちょっとインテアール早すぎましたねこれね。別格。やっぱりね高いだけある。まあでもねこのケイシフトさんの EG6 車がまあ50万円ぐらいかなベースで、チューニング費用はまあ90万、でも100万近く結構
局かかっちゃうんですかね、これもね。まあかかってるけどさ、イージーって人気あるじゃん。ですよね。だっていまだにかっこいいもんね。まだ人気車種。うん。1800にエンジン乗せ替えてるけど、7秒で走るんだから。ですよね、7秒ですからね。04も速いし。04速いね。04も速いし。なかなかね。で、まあ最後のこの、EF9 で今もう、まあ、今15万ですけど、10万円とかね、10万円切る車もありますよね。あるある。まあ、それにまあ4、50万かけて。でも10秒切るからね。10万円の車に 4,50 万かけるやつって言いますかね。86に1000万かけてるやつもいますからね。そうですね。ということで、まあいろいろやってきましたけれども、まあ、歴代ですね、 EF9、EG6、はい、それでインティアローをやっつけろという企画でしたけれども、まあね、持ってきましたけども、まあ、ここまでやっちゃうとやっつけられませんでしたが、そうですね、それなりに楽しい車が仕上がると、はい、でまあやっぱホンダ系の車っていうのはいろんなパーツが流用できて、いい車に 今の新車に近づくことができると。そうですね。これはもうどんどん他のメーカーも真似してほしいなと思います。うん。